ライブのンセンスを担当<ス>ということでえ、本日はですね、スリザリオ、えー、ぶつかったら即終了 !RTA!RTA しちゃダメだ <laughs> 即終了配信をやっていこうと思うちなみにスリザリオは、経験はあの 3, 3、4回くらいあります。はい。あの3、4回あるので、まあ、プロ みたいな、もんですかね <laughs> ということで、早速やっていこう。練習してきた。うん、一回やったよ。一回やった。あんまりなんか練習し,し,しすぎるとさ、あのー、ね、ね、上手くなりすぎてさ、3時間も5時間もやってしまう可能性があるからと思ってさ、 投げられるうちにもう見とけって今のうちじゃなくても投げられるからさ、1時間後にも投げなさいなということでね、ゴッド松井とまついう名前でね、始まっておりますよ。これさ、あの、あんまりやったことないんだけど、要は、これの、あのー、なんかこの、何この、ふけふけを食べるんでしょふけを。<laughs> な、なんでだろうね、これは。 なんか光のフケを食べて成長していくストーリーなんでしょ知ってるまずはちょっと遠いところから大きくなるまでね大きくなるまではちょっと遠いところに行ってましょうねっていうことなんでしょそうで今日は裏話をちょいちょいしていきたくてあのー、昨日星町の、あのー、3周年記念配信に。 出演させていただいたんですよ。あのー。